悪いけどこうしなきゃならない。私だってどうしようもないの。ダメダメこのルートを進むのは無理よ。それ自体は危険じゃないけど、私は時間を稼げる。残念ね、このルートも使えない。それを使うのを黙って見てると思わないでね。大きな危険を招いてるだけよ。受け入れて。このまま進んだとしても必ず止めるから。残酷ね。でも目的を果たすためには必要に。100パワーだ。たとえ抵抗を続けてももうそんなに長くは生きられないわ。ほんの少し自由に近づいたかもしれないけど、絶対に自由はつかませない。
クイリアに壊れするのを手止める時間はある。終わらせるのに必要なものは全て手に入れた。ああそう、いつもと同じ結果ね。連中が死ぬのを待つ。進行中、時間内に脱出できると思わない。完璧な計画。ちょっと手間だったけど、少なくとも終わった。